室内湿度を40から 60% に保つと体感温度が約2度上がる。厚手カーテンで窓の熱損失を約 30% 減らせる。断熱シートは窓からの冷気侵入を約 25% 抑える。首元を温めると暖房設定を2度下げられる。エアコン風向きを下にすると暖房効率が約 20% 上がる。